こんにちは、ジャンです。今日も新日ポイントに来ました。波は、腰前後、干潮が11時ですので、一旦引いて打ってきた時にいい波になるかと思います。今日のボードは1本に絞ります。このショートボードですが、見てくれは、デコボコで悪いんですけども、私の、感じにすごく合っています。それではやりたいと思います。Let's try!